しい中国層、どうも、ちと。はい、よろしくお願いいたします。ということで、夏といえば夏野菜。夏といえば夏野菜。夏野菜といえば、きゅうり。まあ、そう。そうだよね。で、そんな、きゅうりに似た食べ物ありますね。それは何かというと、そう！バーン！きゅうり！あー、なんかもうボケが回ってる。もうすごい。こちらなんと、ヘチマです。ヘチマ。あれ、違うっけ？ズッキーニ。あ、ズッキーニだ。本当だったんだ、今。そう。ヘチマかと思った。ボケが無限に回ってて、もうズッキーニです。ということで、ズッキーニって皆さん食べたことありますか？俺は、夏野菜カレーに入ってるイメージがある。うん、入ってる。ただ、それ以外で、ズッキーニを食べる機会がほとんどないっていうか、買ったことすらない。食べるんだ。好き。あ、そうなんだ。うん、でも全然俺はズッキーニの食べ方っていうのを知らない。うん、ああ、なんかナスよりもうちょっと食感してるな、食感しっかりしてるナスみたいな。あ、そうなんだ。でも結構めっちゃジューシー。はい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 。みずみずしくて、いいと。うん、今日は、まあ、奥がでも一番美味しいなって思うズッキーニのステーキ。おお。ステーキです。そうなんだ。めっちゃシンプルです。でも美味しいんだ。美味しいです。じゃあ早速、そんなズッキーニで美味しいステーキ作っていきまっしょ。なんか包丁持ってきたの？持ってきました。マイ包丁持ってきたらしいですよ。牛刀みたいな。買いました、これ。ちょっとまあ、そこそこいいお値段します。おー、まあ、かっぱ橋ちょっと2時間ぐらい、そうそう、はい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 、はい、まあ、しまって、これね、牛刀なんだけど、うん、牛刀って大体なんかその、両刃なんだけど、これ左利き専用なんで、あー、そうなんだ。ちょっと刺身包丁ほどじゃないけど、うん、ちょっと左の方、利きが切れやすくなってるっていう。いいね。そうそうそう、ちょっと運命感じちゃって。いいですね。買いました。いい牛刀いいね。ね、牛刀そう、これ、押し切りが。あー、いいね。マジでね、これ。わー、すごい。効率やばいよ。やばそう、それ。昨日もちょっと、月一お店やってきたんだけど、もう仕込み楽。すごい。やっぱ重さもあるし、本当に切りやすいんだろうね。そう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 。マジでおすすめ。いいね。牛刀いいな。牛刀いい。じゃあ、使います。これ、ズッキーニね。うん、まあ、普通にもう、なんか、おいしそうなの選んでください。はい、じゃあ。ポイントはしっかりしてればいいってこと？しっかりしてれば。じゃあ、ヘタ取って、はい、じゃあ、半分チョスします。はい。ほいっと。ほい。中身こんな感じですね。本当にね、ナスみたいな。本当だ。はい、そしたら、ここに切れ込み、クロスで入れていきます。はいはい。まあ、あの皮に入れるんじゃなくて、その中にクロスで入れていきます。まあ、味染み込みやすくさせるためですね。火の通りも良くなる。なるほど。はい、こんな感じ。これ結構ね、ズッキーニのステーキ有名で、うん、あの どこだっけな、フランスかなんか、イタリアの、うん、なんかシェフがね、なんかね、ズッキーニの美味しい食べ方って言って出してたのをパクったんだ。パクってはいるんだけど、あの僕ちょっとね、プラスでちょっと自己流のソースを出して、まあ、普通に塩だけで、あの焼いて食べても美味しいんだけど、うん、じゃあちょっと表面にお塩、でこれでちょっとあの脱水させます。あー、ちょっと身を引き締めるんだ。そうそうそう、うん、じゃあまあ大体10分ぐらいね置くといいんだけど、まあ今回5、6分でいいかな、別に。じゃあ簡単にステーキソース的なやつやります。ウスター。それオイスターだよ。あ、オイスター、オイスター、そう、オイスター。びっくりしたわ。オイスターだよ。びっくりした。ウスターはって、オイスターはって言ってたから、嘘だろうと思ったんだけど。危な。ジャンルが違いすぎた。びっくりした。料理酒。そして、ウスター。ウスターじゃないよ。ちょっと、危ね。ちょっと、あ、違う。本当に間違えたの？全部間違えてない。あ、今日は。醤油取ってさ。あー、まあ本当にね。そう、本当に。もう今。本当にウスター現象したの？混乱してる今。本つゆ。本つゆが大事です。僕はもう本当にもう。お砂糖。味の素。即席ズッキーニソース完成。一時5、6分こうしたら、こんな感じで。ちょっと絞ってあげて、すげえ出る。で、しっかり水気取ります。じゃあ、まあ、できればスキレット使ってもらえると嬉しいんですけども、フライパンで。オリーブオイル、ちょっと多めに引きまして。ダメです。まあ、収まんなかったら普通に、なんかでいいです。弱火で、
もうじっくり強火がいいな。強火は死んじゃうわな、ズッキーニが。めっちゃ弱火で、こう蓋して、8分ぐらい。様子見ようじゃないですか、弱火で。あ、80分長いな。はい、だいたい8分弱火でやりまして、こんな感じ。おー、いっそ。あ、めっちゃいい感じに色をされてる。で、裏面ちょい焼いて、裏も軽く焼いたら、ソースかける。強火で。しっかりタレを絡める。軽く料理酒にアルコール飛んだらもう OK。 こんなもんでしょう。はい、ということで完成しました。こちらズッキーニのステーキでございます。シンプルだけど最強。いただきます。わー、おいちっちょ。食べ、いただきます。いただきます。いただきます。鉄は食べれないんで。あ、そうなの。ごめんなさい、ごめんなさい、ちょっとごめんなさい。うちの星だったら結構食ってたから。あ、そうなんだ、うん、あ、地球はね、ちょっと違う。そうなの、食べない、あんま食べない人なんだ、うん、硬いからかな、ちょっと。そうそうそう。わー、すごい。当たり前だけどスッと入る。そうです。歯が。いただきます。いきます。おお、うん、あ、うまい。うん、あー、美味しい。あ、ズッキーニってこんな美味しいんだ。いい、美味しいでしょ。美味しいわ。元結構触った感じ硬かったじゃん。うん、うんうんうん、うん、だけどこう焼くとなんか中すごいみずみずしさとふわっとした感じ。うん、なんかなんだろう、ナスよりもなんかちょっと大人のナスみたいな。いや、なんかすごいジューシーさもちろんなんだけど、うん、なんかちょっと歯ごたえもあるから。ナスとかって結構まあ、うん、キュッてなっちゃうから、うん、ちょっと食感っていう面でもこっちの方が確実にいい、うん、なんかこの十字に切ってるのもこう食感にこう変化があって楽しい。 そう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 。あといい、本当にちょっと苦味感じ、うん、ちょっと。ああ、そうだね、うん、それがねいいんですよ、めちゃくちゃ、うん、すごい。野菜とはお前この旨味が結構やっぱソースっていうのもあるんだろうけど、すごい旨味が引き立ってて、うまっ。いや、本つゆなんだろうな。うん、ほんで本つゆの旨味がさ、この、うん、噛んだ時に出てくるこのみずみずしさの中に、うん、もう完全にな、入り込んでて、入り込んでる。もうなんか、だし飲んでるみたいな。あ、そうそうそう。噛めば噛むほどだし出てくるみたいな感じで、うん、これめちゃめちゃ美味しい。なくなっちゃった。うん、まあ、これ一瞬だね。これ美味しいわ。これおすすめ。まあ、あの、本当にほっとくだけだから、うん、もう、もう一品とかにいいです、うん、うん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 。いや、これは美味しいですね。ね、美味しいでしょ。これはすごいわ。びっくりした、うん。ズッキーニを舐めてました。うん。へぇ。よろしくお願いします、ズッキーニを。そうだね。ズッキーニこれ食べた方がいいね、みんな。食べた方がいいです。ちょっとびっくりします。うん、ズッキーニ僕でもいろんな食べ方するけど、うん、やっぱこれが一番好き。うん。うん、美味しい、これ。一番活かせる。うん。なんか野菜とかに入ってたあのズッキーニのイメージと全然違うから。うん、これはぜひちょっと皆さん食べてみてください。すげえです。今のね、時期たくさんあると思うので。はい、ぜひ。なんかちょっとダイエットしてる人とかに、ね、ああいいね、おすすめだよね、こういうのね。うん、はい、ということで本日の動画でございました。皆さんもズッキーニ食べて健康にいい感じに過ごしてください、ということで、うん、ご視聴ありがとうございました。バイバイ、バイバイ。